じゃあもう少しどっかで寝てよっか。ゾウシ君見た？ゾウシ君見てない。ネネちゃん見た？ネネちゃん見た？お空にビカッと見た。お星様だ。違うの。お空をビューンって行ったの。ほらほら、早く乗ってくださいな。遅刻しちゃうわよ。ゾウシ君はーい。ネネちゃんはーい。さあ乗って。はい。朝？おはようございます。あれ、汽車の中で覚えた言葉が通じない。おはようございますです。アクセントが違うんだぼ。そっか。ほら、そんなとこで寝てちゃダメ。ここって寝てちゃいけないの？何、人生投げてるの？まだまだこれからでしょ。来た早々となられちゃった。姫様、王子様を見つけて早く帰るぼ。怖そうな人がいっぱいいるぼ。この町で輝きを見つけたのは間違いないぼ。面白そうなのがいっぱい。姫様。あ、はい。センサーはどっちって言ってるの？あっちって言ってるぼ。あれ？不思議な服着てる人がいるよ。ババボ？一人でどこ行っちゃったのかな？何してるんだっけ、私。そうだった、ラバボ。あ、ラバボ。あ、違うか。困ったな。困ったさんだって。困ったさんって言った。コメントです。あ、おはようございますです。骸骨人か？違うの、よその国の人。そうです、私はハモニカ星国から来ました。困った人、ジューシ君助ける。ネネちゃんも助ける。助けてくれるの？ママが困ったさんは助けてあげなさいって。ママは助ける人なの。へえ、でも大丈夫、そんなには困ってないから。ボールボール。これ、どうやって遊ぶのかな？え？王子様だけじゃなく、姫様まで消えたぼ。どうしよう。え？こういうのばっかだぼ。面白いお姉ちゃんだ。だね。ジョシ君好き。ネネちゃんのがもっと好き。みんな、あ、お、お、いいのもらっちまった。あなた、どなた？コメットです。コメット？よその国の人だって。だって。ここはあなたのような大きな子が来るところじゃないのよ。あ、はい。早く出て行ってくださいね。みんなは中に入って、お昼寝の時間でーす。はーい。楽しかった。また今度助けてね。また今度。今度ね。失敗。確かに輝きはこの辺りにあるぼ。おいしそう。お腹空いちゃったな。あそこ。チーズバーガー、コーラ、ポテトのセットでよろしいですね。430円になります。430円？え？お
客さん、お金ないんですか？もう冗談はやめてください。そっか、地球ってお金っていうのがいるんだっけ。ただでお売りできるのはスマイルだけです。ありがとう。でも笑顔じゃお腹いっぱいにならないもん。はい、ご自由に試食してください。ただで食べていいの？どうぞどうぞ。わあ、嬉しい。ちょっと何するんですか。だってお腹いっぱい食べたいんだもの。それはダメです。買っていただけるなら別ですけど。お金はないの？あのね、ダメか。あ、しょうがないけど星力に頼るか。お腹いっぱいになれますように。これだけ？星力貯めとくんだった。ていうか今から帰るし、ご飯用意しといて。じゃあね。今晩泊まるところもないんだ。どうしよう、本格的に私困ったさんだ。大丈夫、星たちが私の力になってくれるもの。星さえ出れば。え？作れそうにない。お母様。どうした？姫様の身に何か。ラバ坊は何をしておるのじゃ。いえ、大したことではないと思いますわ。大丈夫、コメットはきっと乗り切ります。星の子たち、今はその輝きも届かないところにいるのね。でも輝きは星だけじゃないわ。希望という名の輝きはいつだってどこにだってあるの。すぐ戻るから待っててね。あ、困ったさんだ。困ったさんがいるよ。困ったさん？どうかしたの？あ、困ったさん？かなり困ったさん？姫様？姫様も輝きを発見した